はい、こんにちは、今日です。今日はね、朝食動画、これが鶏肉とオートミールです。で、今日野菜がこれアイハーブ塗ってるんでね、青汁。まあいつもね、前からね、動画見てる人とかわかると思うんだけど、青汁です。これね、アイハーブで売ってるんだけど、もう最近ね、ずっと在庫切れなんだよね。今あんのかな。またね、なくなったらすぐ買わなきゃと思って、これ結構ね、売り切れてんだよね。やっぱ飲む人多いんだろうね。手軽に野菜の栄養が取れるからさ。ということで、いただきます。まずは青汁。うわ、まあ青汁って感じだね。青汁です。鶏むね肉はね、いつも通り茹でて、やっぱ鶏むね肉はね、うまいよね。うまい。なんか久しぶりにさ、動画上げてちょっとね、怖かったのよ、正直。太ったからすげえいろいろ言われんだろうなとか、もうそわそわしてたの、実は。だけど、なんか共感の声とかアドバイスとかなんかいろいろもらってね、すげえちょっと嬉しかったのよ。まあ結局、人にはほら、得意不得意ってやっぱ前にも言ったけどさ、あると思うから、得意な部分はどんどん伸ばしてっていいと思うし、苦手な部分はさ、少しずつね、克服できるというか、改善策を見つけていければいいと思うから、絶対。だから、やっぱ俺もそうだけど、やっぱ、見てる人の中でもさ、同じ境遇の人もいるから、全然落ち込む必要もないし、自分なりにどんどん改善策をさ、見つけてって、で、克服してるって人も中にはいるから、まあ諦めずにね、自分なりの方法とかを見つけていければいいと思う。完璧な人間なんてそもそもいないからね。まあでも結構その爆食い動画が見たいとかやっぱ結構あったんで、またちょっとチートのタイミングとかね、まあチートって言わないと思うけど、普段はこういうクリーンなものを食べて、外食は好きなものを食べて、まあ週に1回ぐらいはね、なんかチートっつってなんか食べてもいいかなとは思うけどね。でもやっぱ初めてコメントしてくれた方とかもいてね、嬉しかったね。こんなにかっこよくてストイックに見えるアキトさんでも、減量が過食につながったり辛い思いをされてる、でもそんな姿を見せてくれて救われてる人もいると思います。できなくても楽しめればいい。まあそうね、結局楽しまないことには続かないと思うし、楽しくないことは続かないと思うし、心からすごい楽しめればできないことって基本ないと思うから、だから俺も減量もそうだけどさ、途中まではある程度順調だったのよ。まあもうって言ってもまた言い訳みたいになるんだけど、ただその楽しくなくなった瞬間にちょっとダメになるっていう傾向があるから、減量を意識しだすとダメになるとか、ただその意識が自分の体だけに向いてる時ってのは、毎日が楽しかったり、その食欲よりも勝る何かが多分その時はあるから、それを多分つかみさえすれば、まあ減量もなんだろうな、うまくできると思うし、ある程度まではいくんだけどね。なんかアプリを使って大まかなカロリーとか BFC バランスを管理すると、そのカロリーの中でいろんなものを食べながら減量ができるっていう、画期的だよね最近ね。確かにそれは確かにいいかもしれない。ただそのなんだろうな、俺とかの場合はそのこういうクリーンなものだけしか食べないっていう方が楽だったりするのよ、その時は。で、例えばここでブラックサンダーを1個、カロリーの範囲だからブラックサンダー1個食べましたってなるの。そしたらあれもう多分コンビニにいる。それは多分俺のね、意志の多分弱いところだと思うんだけど、ブラックサンダー1個食っちゃうともうなんか脳がバグって、もう10個ぐらい食べてると
めんどくさいよね、この性格ね。この性格すげえめんどくさい。ただでもそこをコントロールできれば自分の強みだよね、うん、強みに変わるよね。ブラックサンダーを食ってても絞れるみたいな。でも原料食が俺は嫌いなわけじゃないから、オートミールもさ好きだし、鶏の胸肉もさ、ぶっちゃけ俺もも肉を焼いて食うより胸肉をこうやって茹でて食べた方が好きなの、うん、だから減量食は苦じゃないんだけど、乱れた時がアウトだよね、うん、あとは脳が覚えてる時、なんかチョコレートとか食べたいなとかさ。今日はねお茶漬けの素で食べます。俺ね今引っ越しすんのよ近々。もう次の家はもう借りてあって、そっちにね少しずつ荷物は簡単なもんを運んでんだけど、なんかなるべくね調味料とか減らしてんのよ今。だから新しくふりかけとかを買わないようにしてて、なるべく今家にあるもので減らして生活してんだけどさ、捨てるのもったいないじゃん。だからやってんだけど、本当はねオートミールもふりかけで食いたいんだけど、もう今なくなっちゃったからね、お茶漬けで食べます。まあお茶漬けの素でもうまいんだけどね。うん、今日はね水分が少なめだから、なんか米、うん、ちょっと固体、うん、うまいねやっぱオートミールは。なんかさ一視聴者ですがすごく気持ちがわかるので、いつかお話ししてみたいと思いましたみたいなさ、まあ嬉しいよねこういうのね。これからも何気ない動画楽しみにしています。心が癒されます、ありがとうございます、うん、まあ俺の動画とかはさ基本的にこうやって飯食って何かをさ喋るぐらいの簡単な動画だから、あんまりすごいこう過激なことをやるわけじゃないからさ、ただそれを楽しみにしてくれてるってのは嬉しいね。やっぱファストフードとか洋菓子とか簡単に食べれるものってのはそれなりにリスクがあるっていうのもやっぱりね頭では分かってるんだけどね、食べれないではなく食べない選択、そういうものはね、そういうものに関しては食べれないんじゃなくて食べない選択っていう風に脳を切り替えれば気持ち簡単に切り替わりましたって。それを思えば確かに俺も加工肉とか食べないもんね基本的には。まあ簡単な菓子パンとかは食べるけど、そういうものをなるべくやめていけばいいんだよねきっとね。いやでもなんかそんなに共感してくれる人がいるとは思わなかったな。イエイここジェイの住処だから、このソファーの下がねえぜ。うん、大丈夫です。ごちそうさまでした。うまかった。まあそんな感じで、またちょこちょこね、まあとりあえずクリーンなものを食べながら、たまに、まあバグ食いはいつやるかわかんないんだけど、まあやるタイミングでやって、まあゆるくね、やっていこうかなと思います。まあもしね、喋ってほしい内容とかあれば、コメント欄にね、書いてください。まあコメント欄ね、皆さんありがとうございました。まあもう腰も大丈夫だし、食もなんとか落ち着いたから、たまに暴走すると思うけど、まあうまくね自分をコントロールできるように、また何かアドバイスとかあったら教えてください。じゃあね。